ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ東京より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただくお車がフォード F150 サリーンスポーツトラックブラックレーベル2020年式5000キロこちらの車両になります。とんでもなくでかい1台がやってまいりました、はい、多分ボンドチャンネル紹介史上一番でかい車、まあ、ベースとしては多分一番大きいかもしれないですね。そして一番変わり種な気がしますで僕らもいろいろ調べたんですけど、まあ、分からないところもあるかも、はい、あの車屋として、まあ、あるまじきところなのかもしれないですけど、はい、あのもっと詳しい方もしかしたらいらっしゃるかもしれないんで、うん、まあ、その辺はコメント欄で教えていただけたりして、まあ、一つの動画とさせていただければいいかなと、うん、でまずそのサリーンというところなんですけど僕もそんなに詳しく知らなかったので、はい、改めて予習しました、うん、でこれいろいろ調べたら1983年にスティーブ・サリーンさんという方によって、まあ、立ち上げられて、まあ、カリフォルニア州に本社がある車のチューニングする会社ということで、はい、表現として正しいのかどうか分からないですけど、はい、まあ、ヨーロッパで言ったら、まあ、ヨーロッパチューナーみたいなブラバスとか、はいはいはい、まあ、あんな感じをイメージしていただけるといいのかな、うん、そうです。僕も人にこう分かりやすい例えとしては以前名古屋店とシェルビーってあるじゃないですか。シェルビーが例えばですよ、ヨーロッパチューナーで AMG だったらサリーンっていうのはまあブラバスとかそういうような関係というか、まあ、市販車をベースに、うん、まあ、内外装とかエンジンとかやって、はい、まあ、コンプリート化販売だったり、うん、そういったことをしている会社で、はい、でこのそもそもスティーブ・サリーンさんという人は僕分からなかったんでいろいろ調べたんですけど、はい、なんかお父さんがポルシェを買ったのをきっかけで、まあ、若い頃ですね、はい、早い車に興味を持ってその時にポルシェオーナーズクラブに参加したらしい。でそこで、まあ、クラブレースとかで、まあ、頭角を現して、まあ、レーサーとしても非常にこう、はい、名を馳せた方、はい、でその後に、まあ、フォーミュラのアトランティックシリーズで3位とか、はい、まあ、あとは SCCA スポーツカークラブアメリカのなんかトランザムシリーズっていうのに参加して、うん、そこでマスタングを運転して、はい、まあ、24時間の耐久とかで優勝したりだとか、いろいろ輝かしいそのプロドライバーとしての、うん、まあ、実績も残してる、はい、で後々、まあ、その車を改造する部門サリーンオートスポーツを1983年に設立して、はい、そこでサリーンマスタング、もう内装フルカスタムのやつ、はい、まあ、それなんかを作ってるということで、あのキャロル・シェルビーさんとかなり近しいというか、そうですね、まあ、似た感じの経歴をお持ちの方ということで、はい、まあ、現在もご存命でなんと73歳ってことなんですけど、でそのキャロル・シェルビーさんと共に殿堂入りも果たしているっていう、はい、もう生ける伝説みたいなレジェンドですね、まあ、そういう、はいはい、あのプロデュースのもと制作された車ということで、はい、で車なんですけど、はい、あのそもそもフォード のピックアップトラックが日本に正規で入ってきてないんですよね。そうです、はい、もう今現状は正規ディーラーがやっぱり今ないので、そうですよね、はい、でなかなかここ分かりづらいところだと思うんで、まあ、車も一緒にご紹介させていただくと、はい、あのフォードのこのトラックっていろんなバリエーションがあるんですよね。多いですね、はい、まあ、それこそもうあの商用車に使えるもうベースの本当に商用車みたいなトラックからめちゃくちゃ内装が豪華なトラックもあって、はい、でなおかつ2駆もあって4駆もあって、はい、でこのキャビンもシングルキャブから、はい、エクストラキャブから、はい、ダブルキャブからあって、もう本当にいろんなバリエーション で、はい、でエンジンも何種類もあるんですよね。エンジンも5、6種類ぐらいあったりとかですよね、はい、で今回ご紹介させていただくのが、F150 の XLT ということで、はい、基本装備が充実しているタイプ、はいはい、で車が2駆、はい、そしてキャビンの方はダブルキャブ、はい、こちらをベースにそのサリーン車で、まあ、フルカスタマイズされていると、はい、でカスタマイズもなんかちょこちょこっとパーツつけておしまいじゃなくてほぼなんか全部やり直してる感じなんです。もうやっぱコンプリートだけあってもういろんな足回りからエンジンチューニングから結構手が加わってる1台ですね。でまず外装から見ていきたいんですけど、はい、今回はこのブルー、これがベロシティブルー、はい、でなんかボディカラーもフォードの新車設定がない色なんかもいろいろ選べて、まあ、13色ぐらいまでなんかこうラインナップが拡大されているということで、これがその追加されている色、はい、そしてあとはもう専用パーツ盛りだくさんということで、はい、バンパーもこのグリルも、はい、そしてあとボンネットなんかも専用のものになっている、はい、でこれはプラスチックですよね多分のはず、はい、もうこの辺りはグリルとかそうですね。そうですよね、はい、でサリーンのロゴが入って、はい、でここにこの後見てもらいますけどスーパーチャージャーのエンジンということでスーパーチャージドのちっちゃいエンブレムも、はい、なんか車体に対して小さいのかあのボディが大きすぎるのか分からないですけど、はい、これスーパーチャージのロゴも入ってこれ最初から黒いんですね。黒いですね、はいはい、ただこれ塗られてるとは思います。あ、なるほど、はい、ペンチされて黒くなって、はい、あと専用のバンパー、はい、なんかあの日本ってあんまりスポーツピックアップの文化がないじゃないですか。ないですね、あんまり、はい、あの馴染みのないピックアップトラックにこのスポーツタイプのバンパーっていう感じですけど、はい、これもしっかり専用のもの、うん、でこれ見たらなんか FRP みたいですね。あ、っぽいですね、はい、はい、ということでこちらのバンパーになってこの辺はダクトがあったりだとか非常にレーシーな、はい、
そうなんですよ、結構かっこいいですよね。いや単体で見たらなんかピックアップのバンパーって分かんないぐらい、はい、なんか日本で言ったら本当になんかミニバンとかあの辺がつけてそうなぐらいのなんかこう、はい、スポーティーなバンパー、結構張り出してますよね。そうですね、張り出しも結構、特にリップの部分が張り出しは結構大きいかなと、うん、でこっちはガンベタリックなんですよ。はい、ガンベタリックですね。素地じゃなくてちゃんとペイントされてるタイプということで、はい、そしてあとはカーボンのパッケージがついてるということで、はい、これなんかもうコンプリとかの時点ですごいなと思ったんですけど、パッケージとかオプションもいろいろあるんですよ。オプション多いんですよね、なんか調べていくと結構細かくあって、ということでこの横の板がオプションのカーボンのやつがついてると。はい、そしてあとは装備的にはもう全然馴染みがないんでこの辺も拾っていきたいんですけど、なんとハロゲンということで、はい、そうなんです、もう標準がハロゲン。はい、アメリカってなんか州によってなんですけど、なんかそのライトの明るさの規制かなんかあるんですよね。だから結構明るいライトがオプションだったりだとか、うん、もうそもそもつけられなかったりだとか、だから結構アメリカの風流ウェイなんか走ると結構未だにハロゲンの車なんか結構多いんですよ。というわけで今回はハロゲンということで、はい、まあ、この辺はまあもちろん統一の企画ですから、はい、まあ、変えようと思えば、最近なんか LED のやつなんかもありますか、ね、うん、まあ、ヘッドライトユニットが出れば変えるのはできると思うんですよね。はい、まあ、こんな感じのヘッドライトになっております。であとはブラックレベルということで、こちらのダクトは、はい、そしてさっきからブラックレーベルとか言っちゃってるんですけど、あのこれなんぞやっている、はい、でこのブラックレーベルの他にもイエローレーベルとかあとホワイトレーベルでしょ。はい、そうです。ということで3段階、はい、あのグレード的なチューニングのレベルですよね、うん、そうです、そうです、はい、があってブラックが一番上ということで、一番上です。エンジンとかそのあたりまでしっかり手が加わっているのがブラックになりますね。で一番馬力が出てるやつ、はい、そうです、そうです、はい、こんな感じのフロント周りになっております。はい、でかいですフロント非常にでかいですよね、はい、あと高さ、ボンネットの高さも確かに、はい、そして寸法のところ改めて振り返りたいんですけど、なんと全長の方が5970、全幅の方が2050そして前後の方が1850ということで、はい、全然数字で言われても分からないですか。とりあえず6メーター近いんでとんでもなくでかいんだなって分かりますけど、はい、これなんとファントムロングとほぼ一緒です、はい、ファントムロングが5990なんで、まあ、2センチしか変わらない、うん、で全幅に関してはこっちの方があります。ファントムロング、あ、ファントムが2020なんで、あ、はい、幅に関してはファントムよりあるとで前後はもちろん高くなってるということで、はい、まあ、なんとなく、まあ、とんでもなくでかいんだなっていうのを触るといいんじゃないかと、はい、だからこれちょっと都内だとこの後乗ってみますけどかなり取り回し厳しいんじゃないかなと。いや正直私も何度かもうやっぱこの辺試運転したりしますけども、日本の結構道路環境はやっぱりもう慣れるのに相当時間かかるなっていうやっぱ車格ではありますね。感覚的に言ったらなんかあの2トントラックの箱車に乗ってるぐらいの、はい、そのぐらいの、うん、あのサイズ感というか気の使い方で乗っていただく感じになるじゃないですか、はい、だからあのオールマイティにどなたでもおすすめできる車じゃないじゃないですか、ではないですね、はい、ただもうこういう車ってもうないと思うんですよ。でまあ、市場なんかでも詳しく話しようと思ってますけど、うん、アメリカって特にそのどんどんこう EV 化も進んでいってるんで、はい、まあ、結構最後の方の車になるんじゃないかなということで、うん、まあ、これに関してはまあサリーンの中でも結構まあ細かくあるので、そのあたりはちょっと何とも言えないですけども、同じまあベース、この XLT っていうベースのグレードで2020年モデルのこのブラックレベルっていうのは世界で23台、まあ、後ほど見ていただきますけども、あのエンブレムなんかついて23台限定なので大変希少なモデルにはなっていると思います。そして横に回っていくと横も専用装備盛りだくさんということで、はい、一番目立つこのホイールも専用のホイール、はい、これが22位でしたっけ。22インチです。22インチ、はい、そしてタイヤのサイズの方がなんと305ということで、フロントですよあの冗談みたいなサイズですけど、はいはい、こちらが装着されていると。でスポークの方も6本スポークで意外になんかこうスポーティーなデザイン、うん、そうですね。これカラーバリエーションはいくつかあるんですけども、今回このガンメタのお色のホイールなんかブルーと似合ってますよこれ、はい、このサテンのそうですね、半ツヤって感じですよね。はい、半ツヤみたいな感じです。そして当然の6欠ということで、はい、もうここまでパワーあれば、まあ、フロントですけど、はい、まあ、6欠が必要になってくる。であとはキャリパーなんかは片押しのタイプ、これ2ポットっすよね多分のはずです。片押しで、はい、カラーのキャリパーっていうのがオプションなんですけども、さらに対向キャリパー、ビッグキャリパーがオプションで設定があります。でオプションもそうですけど、あのこの辺のピックアップトラックってアメリカだともう日本で言ったら本当にミニバンとかハイエースみたいなああいうなんかこう存在感じゃないですか、はい、だからもう車外パーツなんかもうめちゃくちゃいろんなものが出てるんですよ。うん、であのつい最近セマショーも行かせていただきましたけど、本当に SUV とピックアップ祭りって感じなんで、もう無数にあるんで、はい、まあ、ここから、まあ、少しその、まあ、メンテナンスに使うものを車外も取り入れたりだとか、うん、まだ車外品なんかつけていただいてもいいのかなと、うん、でローターに関しても車が大きすぎてローターが小さいのか大きいのか分からないですよそうですね、でもあの乗ると分かるんですけど意外と踏めばちゃんと止まるので、なるほど、はい、結構アメ車あるあるでこうスススっていっちゃうっていうのは
この後本当かどうか乗ってみたいと思います、はい、そしてあとこのオーバーフェンダーもあれですよね、サリン。そうです、ちょうどフロントバンパーも15ミリぐらいですかね。であとはこの辺のダクトなんかも、はい、1000円のものはい。であとはこの辺なんかはピックアップトラックらしさを感じてしまいます超大型のミラーとでかいですね。ザラザラの面積も半端じゃないです、はい、でこれ内側見ると分かるんですけど、これもう最初から2ピースというか、はい、湾曲したミラーが端っこに内蔵されてるタイプのミラーがこちらを装着されて、あとはもうキャブがでかい。でかいですよね。大抵あのなんかコンパクトカーだったらもうここから前でなんか収まっちゃいそうな、はい、それぐらいのサイズ感ですけど、お分かりいただけますか、はい、このでかさということで、いつもより歩くあの距離が確かにそしてこの辺の取っ手なんかもうザラザラ剥ぎ出して、はい、ピックアップトラック感が出てるかな、うん、そしてあとサイドスカートも専用品が、はい、ついてるということで、はい、あのこれもアメリカのレビュー見たんですけど、あのかっこいいけどあの乗り降りの時に邪魔だっていうのがまあそうですね、ちょっとこれも内装で確認してみたいと思います、はい、そして後ろもこのサイズですね、ドアが、はい、でかいっすよねこれ、はい、そしてそのまま続くとこの荷台が、そして後ろの方も305、あ、4本通しなんですね、通しです、はい、22インチが、そしてリアはワンポットの片押しのキャリパーの、はい、あとはサスペンションもなんか専用のものになっているということで、はい、これがレースクラフト製のサスペンション、はい、アメリカだと結構メジャーなやつですから、はい、で当然バネの方はリーフスプリングということで、はい、でその他なんかサスペンションとかアームとかもなんか結構こう手が加えられているということで、さすがそのピックアップトラックとレースってなんかもう日本だと全く結びつかないけど、もともとのそのスタートがまあ、プロのレーサーの方のプロデュースと、はい、あとアメリカって結構この辺の車をちゃんと早くいじるっていうその文化とあの技術があるんですよね。未だにトラックのレースやってますからね、アメリカですと。だその辺のテクノロジーなんかも全部注ぎ込まれて、はい、ただインナーフェンダーないんですよまあまあ確かにそうですね、だ走ったら結構パチパチうるさそうだなっていう、はい、まあ、この辺はご愛嬌ですよね、はい、続いて後ろに回っていくと、はい、後ろに関してはこのスーパーチャージドのエンブレムが、はい、まあ、前後でつくんですよ、はい、エンブレムもしっかり入ってて、ここはグレーでペイントされてるんですかね。はい、されてますね。そしてこっち側にはサリーンのロゴも入っております。で全体的な雰囲気なんですけど、あの塗装もこれプラスチックのパーツもアメリカらしいです、うん、はい、あの正直レビューすると結構ワイルドです、はい、まあ、気になる方は現車確認していただければいいと思いますけど、はい、あのヨーロッパ車みたいのを期待してると、うん、まあ、結構ワイルドだねっていう感想が多いんじゃなかろうかと、はい、そしてテールランプなんかも当然これ電球のタイプですよね。そうです、はい、これ灯火に関しては全部日本仕様になってます、はい、当然今回のお車は平行車なんですけども、日本の法規に適用するような加工がされている、はい、あとリアバンパーもピックアップトラックのリアバンパーって言ったらなんかメッキのスチールのバンパーって感じですけど、はい、これもちゃんとエアロバンパーになってて、マフラーも、はい、サリーンのマフラーが、そうです、日本出しがついてる。でもヒッチメンバーもついてるんですよ。ついてます、はい、これでもアメリカ企画のちっちゃいやつですよね。そうです、はい、でこれ使えなくないですか、バンパーが邪魔しちゃってそうなんですよね。多分なんですけど、これヒッチメンバー標準装備ですよね。もう標準、はい、はい、そうです。そこに、まあ、サリーのバンパーついてるので、はい、3分の1ぐらい埋まってますけど、はい、まあ、一応ついてる、はい、あとこちらのトノカバー、はい、これはソフトタイプが、ソフトタイプです、はい、ついてるということで、これリアゲート開けると巻き取って開けられるということで、はい、これじゃあトランクで一緒に見てみましょう、はい、こんな感じのリアマリーになっております。続いて内装見てみたいと思います。内装の方はこんな感じで、はい、内装の方も専用パーツ盛りだくさんということで、はい、まず2トンのスポーツシート、これレザーですか、レザーとスウェードですかね。レザーの2トンとセンターの一部がスウェード調になって、はい、でヘッドレストにはサリーンの刺繍入りということで、はい、でこれ調整に関しては全部手動ですよね。はい、そうです、はい、パワーシートじゃなくてパワーがつく方のシートですね。はい、そうです、はい、腕にパワーがつく方です、ね、そうです。そして他ダッシュボードだったりドアなんかには全体的なピックアップトラックという感じで、はい、基本的にはプラスチックパーツ、ビニールパーツ、うん、はい、そうですね、中心ですけれども、まあ、ところどころカーボンのこのカーボン調のパネルがついてたりとかして、はい、まあ、カスタマイズが少しされていると。あとステアリングもサリーンのエンブレムが入ったステアリングになっている、はい、これもビニールのステアリングですね。そうなんですよ、はい、でセンターマーキングが赤のものが入って、はい、あとメーターがホワイトのメーターが、そうです、はい、これがサリーのロゴ入りのメーター、これ後で乗ってかけてみたいと思います、はい、であとはこれ中で見ますけど、助手席にはスティーブ・サリーンさんのサイン、はい、直筆サインですか、直筆です、はいはい、あとプレート付きということで、はい、特殊な内装になってる。あとこのフォードの F150 の紹介に戻ると、はい、なんか肉4駆あって、はい、その辺の切り替えもありなしと、はい、あとコラムとフロアと、そうです、シフトもそうですね、コラムとフロアとありますね。で今回の車は XLT ベースということで、まあ、コラムシフト、はいはい、のパーツタイムの切り替えなし、はい、内装になっていると、こんな感じになっております。続いて乗ってみたいと思います。僕の膝ぐらいの高さなんで
あの結構上げないと乗り込めないですね、はい。まあ、あとグリップがアシストグリップがしっかりあるんで、で当然このサイドスカートの張り出しこれだけあるんですけど、はい、乗っかっちゃダメということで、そうですね、はい、ここは少し気を使うかもしれないです、はい。なのでお子さんだったり女性の方、まあ、運転席に乗られてあまりないと思うんですけど、はい、助手席だったりは少し大変かなという感じはします、うん、はい。そして乗り込むとあのシート結構コンフォート、そうなんですよ、柔らかい、はい、あのお尻もそうだし背中も、うん、で沈み込んでこのサイドサポートが少しこうふわっとやってくる感じなんで、はい、全然タイトさはないです、はい。ただ背中は結構しっかりホールドしてくれる感じ、はい。ヘッドレストの硬さもちょうどいいです。そして調整に関してはリクライニングと、あとここで背中のこの押し出しランバーサポートがこんな感じで調整できるようになっております、はい。そしてステアリングの方がこんな感じで、もうなんかサイズ感がバグってて大きいのかちっちゃいのか分からない、はい、少し大きい気はします。大きいと思います、はい、こんな感じのステアリングでマルチファンクションがついてて、はい、でついてくタイプの ACC とかもちろんないんですよね。そうです、普通の通常のクルーズコントロールです、はい。なんで基本的にはまあその辺のマルチファンクション的なのがついてると、はいはい。であとは調整の方は当然手動ということで、はい、チルトとテレスコも両方ついております、はい。鍵もこのジャックナイフのタイプ、まあ、よくあるやつですよね、フォードのロゴ入りの、はい。あ、ここフォードなんだね。そうなんですよ、ここサリーンじゃないんだねサリーン鍵出してなかったみたいですね。ここサリーンにしてほしいよね、はい、せめてサリーンのなんかキーホルダーつけるとか、はい。というわけでメーターはこんな感じで、あ、青い針かっこよくないですか、新鮮、はい、かっこいい。そしてこの真ん中にインフォメーションが出るタイプですよね。そうです、はい、はい、こんな感じになっております。そしてメーターご覧ください、180まで振ったのかな、はい、はい。一応マイル表記が外側ですね。そうですよね、まあ、そんなのは多分U に出ちゃうんじゃないかっていう、はい。そしてレブは5750からかな、はい、レッドゾーンというこちらのメーターになっております。そしてあとはダッシュボードなんかはもう本当にトラックって感じです。ただやっぱりその辺使い勝手はすごく良さそうな、もう本当にあのアメリカの仕事の車じゃないですか、一番ベースグレード、うん、はい。なんで本当にこの辺に小物入れがあったりだとか、はい、あとここにも大型の小物入れがあって USB のタイプ A かな2系統であったりとか、はい、でここもトリコルダーとかサイズ感が、はいはい、というここがだから本来フロアシフターとここにシフトが来る感じです、ね、ここに生えてると、はいはい。今回はコラムなんでないと、はい、こんな感じになってます。そしてナビ関係は当然変更車なんで、はい、そのまんまですよね。そうです、はい、なんでこの辺はまあスマートフォンだったりとか、はい、Apple CarPlay が使えるので、あ、なるほど、はい、CarPlay 使えれば大体問題ないんじゃないかな、はい。で表記も英語なんで、まあ、おおよそは大丈夫じゃないかなと、はい。まあ、この辺買う人は多分ってならないと思います、はい、まあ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 って感じです。もうそうですね、こんな感じになっております、はい。そしてエアコン関係はデュアルにはなってないのかな、なってないですよね。そうですね、はい、はい、ないですね。というわけでオートエアコン、あとシートヒーターとかベンチレーションもない。ないです、はい、こんな感じになっております、はい。あ、コインケースがあったりとか。そうなんですよ、はい。そして違うここに、はい、これ下見でも言ってましたけど蓋でかすぎじゃねっていうそうですねそしてグローブボックスの中はこんな感じで、はい、意外に狭い。そうですね、あ、ただ2台に分かれてたりとかして、はい、少し使い勝手が良さそうです。そしてこのアームレストの中はでかい、え、でかすぎじゃないあの500のペットボトルが縦に入ります。いやいや、500のペットボトルどころじゃないこれ2リッターのペットボトルが余裕で入りそうな、これすごいね、はい、もうとてつもなくでかい、はい。そしてこのトレー付き、はい、でこうちゃんとできるという、そうです、はい、使い勝手はいいですね。これめちゃめちゃいいね大抵のもの大丈夫じゃん。そうなんですよ、はい、本当にリュックサックぐらい入りそうなそのぐらいの。そしてペダルに関しては、あ、ペダルサリーンって入ってるんですね。はい、ちゃんと入ってます。なるほど。で左ハンドルなんでそんなに癖はないかなって感じです、はい。ただでかいっす、やっぱりフットレスもでかいし、うん、広いっすよね、うん。あと今回の車は後ろで紹介しますけどサブウーファーが後付けされているということで、これ調整のコントローラーが足元についていると、はいはい。そして天井関係は先ほどちょっと触れましたけどグリップ付きですよ、はいはい。もうザ・ピックアップトラックアメリカの車って感じがします、はい、もうでかいグリップと。そしてバイザーは、あ、ファブリックでかっ。そっちミラーないんですね。あ、そうだね、こっちだけです。そしてとんでもなくでかいフロントガラスの景色は割といいのにバイザーがでかすぎて下ろしちゃうと前がほとんど見えない、はい。ちゃんとファブリックの、はい、カードホルダー付きのこんな感じのバイザーになってます。でかいね、本当に。でかいですね。ヨーロッパ車スーパーカーの倍ぐらいあるねそうですね。そして天井も同じくグレーのファブリックになってると、はい。であとルームランプがこのシンプルなタイプ、はい、普通の常時点灯とドアに連動したタイプということで、はい、こんな感じになっております。
続いて後ろの席も見てみたいと思います。後ろのドアもでかい。でかいっすよね。これあの狭いとこをそもそも止めらんないし、はい、このドア開けるスペースもちょっと考えた方がいいかも、はい、一応ドアブレーキに関しては、まあ、常識的な位置で止まりますけど、このでかさなんで少しあのやっぱりスペース的な問題は考えた方がいいかな、はい、そして結構開口部が大きいんで、はい、後ろの席もスイスイ乗り降りできそうです、はい、乗ってみたいと思います、うん、今回広いんで僕も乗っちゃいます、はい、あの後ろはねもっと大変。あ、なんだろう、フロアが高いから。フロア高いですね、確かに。僕の短い足だと乗るのが結構大変です、はい、そして乗り込むと今フロントの運転席僕のベスポジにしたんですけど、あのなんかバグってる優に30センチぐらい足元スペースあります、はい、多分組めちゃうんじゃないかっていう、うん、でつま先も入るんでもうこうやって乗れるぐらい、はい、もう最高にだらしなく乗っていける、はい、そしてシートに関してもあの割とふかふか。そうなんですよ、これも前席と一緒ですごいクッション性いいですよね。あのこの手の車って後ろの座席ってこう、うん、おまけじゃないけど、はい、少し固めな、うん、本当に運ばれてってる感若干あるかなと思いきや、はい、全然意外や意外いい感じです。背中もヘッドレストも、はい、そしてもう空間がめちゃくちゃ広い。広いですね。で装備的なものでいくとこのフロントのコンソールからつながったドリンクホルダー2つと、あとエアコンが吹き出しだけ、はい、であとシガーとあと USB のタイプ A が 2K とこんな感じでついております、はい、そしてフロアもまったいらなので、ね、そうなんですよ、ドラシャがあるからここ持ち上がってるとかないのに、うん、これいいですよね、本当にまったいら。そしてサイン入りのマットもついてて、うん、はい、もうとにかくめちゃくちゃ広いです、はい、まあ、強いて言えばそのやっぱリクライニングがないぐらい。あ、そうね、うん、ただリクライニングなくても割とだらしなく座れるんでまあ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 いいかなと、はいはい、上に関してもこんな感じでちゃんと座っても多分15センチぐらいあるかな、はい、うん、高さもあるしありますね、はい、でアームレストに関してはないんですよね。ないです、はい、というわけでドア側のこっちだけになると、はい、ただ収納結構ありますね。ドアドアにもあるんですよ、はい、ドアポケにもあって、この開けるのもこの握るタイプということで割とこうスペースが無駄になってる、うん、そして今回の車はこの座席の下にサブウーファーがついてるということで、はい、これちょっと降りて見てみたいと思います、はい、これを引く感じですか。下側ですね、はい、これを引いて上げる感じです。上げるとこんな感じで、はい、キッカーのサブウーファーがついてる、はい、ちゃんとアメリカのブランドですね。デッドスペース利用してるんで全くあの無駄になってないです、はいはい、後ろの人のお尻が少しくすぐったぐらいです。なるほど、はいはい、こんな感じのサブウーファーもついております、はい、これじゃあ試乗で聞いてみましょう。はい、続いてトランク見てみたいと思います、はい、トランクはここを握る感じですね。そうです、はい、ガバッと感じで、でこれあの思ったんですけど結構重たい。重いです、まあ、やっぱトラックなんで、これあの構えてないとおおってなるっていう、はい、こんな感じで。そしてここが手前をまず、あ、それかこれを引っ張っていただくとロックが解除になります。ワイヤーで引っ張られてロックが解除される、はい、でこれで、で両サイドがこうマジックテープで止まってるんで、はい、巻いて開けられると、はい、これも多分膨大な数のいろんなものが出てますよね、はい、ハードタイプのトノカバーなんかもそうです、多分いろいろアフターであったりすると思うんで、はい、まあ、その辺も変えていただいてもいいかなと、はい、そしてトラック荷台がもう普通ダブルキャプだと荷台ちょっとちっちゃくなるじゃないですか、はいはい、で普通になんか原付ぐらい詰めそうな、はいはい、そのぐらいのサイズ感。これはトラック の, あの荷台の容量も調べたんですけどよくわからなかったです、はいはい、このサイズ感で分かっていただければ、はい、大体2メートルぐらいあるよね。幅もあるんで感覚的には軽トラックの荷台より大きいと思います全然。あ、そうだね、はい、というわけでも奥行きも大体2メートルぐらい、はい、幅も約2メートル、はいはい、高さもこのぐらいあるということで、まあ、大体のものは、はい、もうキャンプも行けるし、まあ、コストコで死ぬほど買っても、はいはい、大体クリアできるかなと、はいはい、こんな感じの荷台になっております、はい、続いてエンジンルーム見てみたいと思います、はい、もうエンジンがとんでもないのが搭載されております、はい、これが5リッター V8 スーパーチャージャー、はい、なんと700馬力トルクの方が813ニュートンです、はい、もう本当にザ・アメリカンマッスルって感じです、はい、そしてこれ専用のスーパーチャージャー、まあ、その他いろいろ補給類なんかも専用だったりチューニングされたりして、まあ、高性能のインジェクターだったりだとか、あとはもう当然これだけの熱量ですから専用のクーリングシステムだったりだとか、あと先ほど紹介しましたけどマフラーもろもろだったりだとか、はい、もうとにかく全部チューニングされているというエンジンになっております。でこれに組み合わせるミッションの方が10速オートマということで、はい、持て余すパワーを存分に使えるようになっております、はい、でスーパーチャージャーもなんか V8 のバンクの上にボーンって乗っかってるタイプ、はい、ベルトもまあまあなかなか太いベルトで、うん、はい、駆動されてると。
スーチャーが上なんで、それ考えるとエンジン結構低い位置にありますね。あ、確かに、うん、そうすると、まあ、エンジンのヘッドが本当にここの下の部分なんで、はい、確かに搭載位置は結構低いかもしれません。はい、でアメリカンマッスルも本当にだんだんこう EV へシフトしていってるのを感じてるんで、うん、まあ、今後貴重な存在になってくるんじゃないかなっていう、はい、こんな感じのエンジンルームになっております。続いてトーカ類見てみたいと思います。お願いします。続いて排気音も聞いてみたいと思います。お願いします。行きましょう。はい、デゲでさっき教えてくれたけど、ドライブモードの切り替えがここ。そうなんです、コラムのシフトノブの上です、はい、先端ですね。ノーマルとトーイング、あとスノーと、あとエコとスポーツがある。はい、でマニュアルモードもついてて、なんと切り替えがこれっていう。ちょっとシフトの切り替えできなくない？なんでパドルシフトにしなかったかなと思うんですけど確かに。というわけで、まあ、だからもう商用車的なのが少し残ってるのかな。そうですね、はい、というわけでこんな感じで、ただタイヤプレッシャーとかもちゃんと出るのね。そうなんですよ、メーターいいねこれね。はい、参ります。はい、というわけで今回カープレイつないでみました。はい、アメリカレンタカー借りた時も思ったんだけど、もうね、カープレイあると何にも困らない。基本的にもう全部そのまま使えちゃうんで、はいはい、でそんなにナビ制度に関しても備え付けのと違うかって言ったら遜色ないよね。うん、そうですね。カープレイとか迷子になるってもないし、はい、ただ一方通行とか案内したりすることも多々あるんで、まあ、そこだけ気をつける感じかな。はい、あとね、さっきそこから出して思ったけどね、長さがわからない。いや、そうそうそうなんですよ、本当にどこまで行けばこの車のお尻が建物から出たっていうのがわからない、はい、相当長いですこれ。そしてびっくり、アイドリングストップもついてるという。はい、今一応ちょっと、はい、エコなのかエコじゃないのか、はい、わわわわわ、ちょっと待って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 まずここが曲がれるかどうか。いけるよ、大丈夫です、いける、はい、でけえあのね、本当に2トン車言ったらもうこの積載車と同じ感じだよこの隣の長さ変わんないよ、変わんないよね、はい、積載車乗ってる感じ、わ、トルクある、はい、あのね、なんか重たいものを動かしてる感じあんまりしないね。あ、まあ、そうですね、結構スルスルスルって。とりあえずノーマルからいきます。うわー、あ、出足とかめちゃいいよ、なんかトルクあるから楽ですよね。あ、ブレーキも効く、はい、ちっちゃかった割にはちゃんと踏めば効きます、うんうん、あ、全然効く、スピード出してないけど、うん、低速だったらもう全然違和感なく踏んだ踏んだだけ効く。シフトも重速なんで、うんうんうん、だから出だしスムーズですよね。ギアのつながりもスムーズで。ああ、確かに変速スピードそんな速いかっていうとそんな速くないけど、はい、すごいスムーズ。うわ、でかいなボンネット見えないですよね。見えない。だからこれ都内で乗るにはもう本当に適してないと思うけど、はい、まあ、別に普通の運転スキルがあればメインの通りだったら全然全く多分問題ないし、はい、あとは一応それなりにこうミラーが2段階になってたりとかあるんで、まあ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 乗れるかなっていう感じは。結構ただミラーがこう大きいのと外に張り出してるので車幅は2メーターちょいですけど、ミラーの分考えると、あとね、後ろの車との距離感が全く分かんない全く分かんない、でげえ。そうなんです、だから僕も冒頭言ったんですけど、慣れるのには多分時間かかります。そうね、はい、あとね、前が見えないやっぱり。ただボンネットは割とこう水平にこう前に出て、はい、角まで見えるんで、まあ、なんとなくはつかめますけど、じゃあ実際バンパーそれだけどんだけ出てたっけって言われるとそうなんですよね、怪しい。で操作類に関してはそんなに違和感はないです。はい、はい、ステアリングもすごい大味だけど、うん、まあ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 って感じ。ああ、でも結構でも大味だね。そうです、だから、ね、うん、まあグワングワンって、はい、
ただ結構パワーステも軽めで乗りやすさはありますよ ね、うんうん、ね、ステアリングもハンドル軽い、はい、適度なこの切りごたえがあって、うん、ただまあタイヤの太さが影響してるのか、あの扁平と若干ブロックっぽいタイヤが影響してるのか分かんないけど、うん、もちろんそのステアリング のシャープさはない。そうですね、はい、ただ全然違和感はない。いやでもこの車が軽く感じるのはびっくりした。意外ですよね、うん、もっとねなんか回転上がってグワーンって出るかと思ったら、はい、割ともう少しアクセル開けただけでスルスルスルって車前で、なんか変にこう唐突にガッていっちゃうこととかはないと思います、うん、いや言ってもこれチューニングカーじゃん、もうもっとなんか扱いにくさあるかなと思ったら、はい、あの意外に乗れちゃう。そうなんですよ。でも吹かすともうバカみたいな爆音だけど、うん、あの普通に街乗りするんだったらまあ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 、この爆音シェルビーっぽくないですか、あの GT500 ぽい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 似てますよね、うん、なんかあのマフラーの中での反響音があるやつ、ね、はい、ノーマルのマフラーでこれですからね、サインの、うん、だからこれ乗ってて疲れちゃう爆音ではないよね、低速で走ってれば。そうです、もう静かに走れば全然、うん、なんかアメリカントラックだなって感じですね。そうだね、やっぱりこれネバダの砂漠とかちょっと広いところ走りたいなここではないなっていう。そうなんです、日本の道路にはなかなか、そうね、東京店の前のこの道ではないなっていう、はい、おーおーおー全然。あーでもね、回転も2000回転以上になると、まあ、2000回転以下でも全然走れるんだけど、はい、2000回転以上になると結構もううるさいね。そうです、はい、マフラーがちゃんと、しかも後ろからやっぱ結構落としますよね。そうね、うん、作られてる感はあんまりない、当たり前だけど。あとはねびっくりしたのは乗り心地が意外に乗り心地いいんですよ。いいで、まあ、これシートもやっぱりいいじゃないですか、うん、でホイールベース長いんで意外や意外本当に乗り心地が良くて、あの本当にこのこういうなんていうのゆっくりのこう段差になす時とかも、うん、本当に車車重があるからなんかロールあのホイールベースが長いからか分かんないけどすっごいこうゆっくり、そうですね、ふわっていなしてくれる。ちゃんとリーフスプリングなんですけど全然そうね乗り心地が悪い感じではないですね怖くないですか。怖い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 、あー当たりそう、怖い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 、ミラーミラーがミラーがだって20センチが出てんだもん。結構忘れてる、それは怖い。そうなんですよ、そうね、ちょっとあのこの特にさ2車線でさ路中が多かったりするとそうっす、これは怖いな。狭い道のすり抜けとかもう本当に、ね、はい、え、これサポート系はバックカメラぐらいでしょ。バックカメラぐらいです、はい。いやこの乗り心地の差びっくりした。そうです、はい、意外と中のこう人間が上下あんましないですよね。しない、もっとなんかこう揺れが止まらない感じかなと思ったけど、うん、だ本当にハイエースみたいな、うん、ハイエースの方がよほど多分揺れると思います、うん、でも言ったらだってベースのトラックで言ったら本当に仕事の車でしょ、はい、日本でいうハイエースでしょ。そうです、それにもうなんだろう、レクサスの NA5 リッター積んでるぐらいなんかそれぐらい狂った組み合わせで。そうですね、もっと荒々しい。そうね、早くやりたかったです。でもずっとこれ整備出しててちょっと特殊な車なので、うん、販売するにもちゃんと整備をしてあの記録簿出してっていうところだったんでちょっと時間かかっちゃったんですけども。でもなんかアメリカだと一部ディーラーでは、全部じゃないと思うんですけどディーラーでも販売されたぐらいの車なんで、だ本当になんかブラバスとかと一緒な扱いじゃないかなって、ね、はい、ブラバスも行った時言ってたけどあの、まあ、全部のディーラーに入れるわけじゃないけど、うん、ちゃんとあのメーカーと近しいことやってるからちゃんと見れますよ、うんうんうん、サリーンは日本あんまやっぱ馴染みないですけど、僕もそうですけどそれこそゲームのグランツーリスモとかで、うんうんうん、サリーンの S7、うん、名車ね、はい、最高速386キロだそうそう、はい、とんでもかね。それでやっぱサリン知って、そこからこうベースのマスタングベースのサリンとかいろいろ知ったので、アメリカだともっとメジャーなんですけどね。いい、はい、早え早えのか分かんない、早いのかな。トルクはやっぱありますよね、すごい、すげえ早いじゃないな、すげえだなこれ。音がもうすげえ、はい、何事かと思ったけどただやっぱホイールベース長いですし車体大きくて重いんで、うん、あのね車の動きが緩やか、全部緩やかなんですよね。フロントリフトも緩やかだし、うん、加速もなんだ早いのかなこれ、わからないけどものすごいパワー感で押し出されてる感じはある、うん、これだから停車状態からアクセルオンしたら多分あ
バンアウトみたいになっちゃうよね、これね。と思いますね。今、まあ、一応電子制御、あの横滑り防止を入れてるので、まあ、制御効いてると思うんですけど。早いよ、でも結構。でも早いですね。早い、早い、早い。ちょっと笑っちゃうね、これ。でも前からこのスーチャーのシュイーンって音いいですよね。機械的な音が。そうね、そうね。キュイーンっていう、ね。はい。これこれ面白いね。あの GT500 みたいな、はい、ああいうなんかこうスポーティーな感じじゃないけど、うん、そうなんですよね。だトラックでこれ買って感じですよ ね。アメリカンマッスルをもう全力で体験できる。はい、これいいな。でも今タメーカーでも結構、いや、でも早い、結構早いよ。速いです、速いです。あ、止まる。ブレーキもめっちゃ効く。結構タメーカーもでも最近トヨタもハイラックス系とかちょっとあの GR ブランドでスポーツタイプ出てきてるじゃないですか。まあそれとはまた全然キャラクター違いますけど、本当に希少になってきてるモデルなんで、ね、これはこれで本当に面白いかなと思います、ね、すごい。だってサリーンってあのフォード GT の開発にもすごい深く関わってる。そうらしいですね。なんかあの資料っていうか見たら、なんか組み立てと塗装がなんかサリーンが担当してる。サリーンで、はい。フォード GT すごいですよね、本当に。あれも名車ですもんね。23分の20です。だそういうのがいっぱいこうあるんだよね、はい、ナップが。このパターンのやつはだから23の、ね、そうです、はい。でも世界にですからね、うん、相当希少だと思いますね。日本に多分同じのってあんまないんじゃないかなと思います。そんな感じするよ ね。マスタングベースはたまに出てきますけど、うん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 、あ、スーチャーの音結構聞こえるね。そうですよね。いや、パドルが欲しい。そうなんですよ。パドル欲しい。パドルがな。あー、でもショートあれなんですね。いや、だいぶ敏感に聞いちゃう。だって全然距離あるの。そうですね。その辺はついてるんだ。ついてる。いや、あのね、みんなでワイワイ言いながら乗りたい、これは。あ、そうですね。うん、でも本当にこの大きさ運転できる人とか、アメ車の運転慣れてる人だったら全然多分そんな気にならないと思うんですよ。あ、そうだね。そういう人とかにはすごくハマりそうな、うん、さあここの U ターンできるか。ね、小回りを、ああでも意外にいける。まあまあ、ハンドルは結構切り込めます。いや、すげえ。これはやばい。でも例免許取って最初の頃にその触れたというか、はい、まあ、一番馴染みがあるアメ車ってもうサバーバン全盛期だったから。あ、サバーバンって感じだけど、みんなそのコラムでメーターフードもこう四角いやつでさ、はい、これはやっぱ回れないな。車来ちゃいました。失礼しました。これが計画なところはやっぱり曲がれないですね。すいません。ちょっとね、こういうね、下町はちょっと厳しいかもしれない、はい、本当にこう狭いところはちょっときついですね。でかいです。意外と幅はこうなんか分かんないんですよね。そうね、やっぱりあとね、ミラーがね結構これね、くせ者よ。そうですよね、うん、車幅2メートルよりかもこのさらにそこからもう20センチ出てるこのミラーがくせ者。ミラー本当にでかいです。だからあの積載車乗った時と一緒で、お、いけると思ったらミラーが当たって畳まなくちゃいけないみたいな。これミラーの格納はついてないんでしょう。格納はついてないです。ついてないんだよ、はい、ただ調整は電動でできますね。うん、後ろどう。快適でしょうね。すごいもんね、このスペース。いいですね。いや、言ってもさ、あのピックアップトラックってリクライニングしないし、はい、そんなに後ろ広くないじゃん、うん、ジープのグラディエーターとかトヨタのハイラックスなんかも、うん、やっぱりこう形はすごいかっこいいし家族で使えそうかなって思うんだけど、うん、実車見るとあ、リアこれ結構タイトだなって思うよね。はい、そうですね。グラディエーターも最近結構やっぱ増えてきたじゃないですか、うんうん、意外と車体長いんですよね。長いね、あれ。ただキャビンのこのやっぱ室内空間の広さとかを取ると F150 の方が広くて快適ですよね。うん、 でかすぎるけどね。いや、だからこれ直角シートでも全然この、このレッグスペースがあれば割とだらしなく座れるから、うん、はい、これ難しいよね。運転のしやすさを取るのか室内空間を取るのか。そうなんですよ。と
東京で乗るとかやっぱこう市街地が多いところで乗るのは大変ですやっぱり、まあまあね、正直、うん、ある程度広い道だったら、ね、本当に感覚的に言ったら本当に赤車車とはあんまり変わらない感じだったから、そうですね。でもじゃあ赤車車がどこにも行けないかっていうと、まあ、もちろんそのルート、まあ、事前チェックだけすれば、まあ、全国納車行ってるぐらいだから、うん、まあまあ問題ないかなと。これちなみに今サブウーファー一番絞ってます。あ、これ絞ってるんだ、はい、ちょっと上げてみます。これで今一番絞ってこれ地震が来たかと思った。今アメリカいそうですよねこれでもこれはやばい。でも車の雰囲気には合ってる気がします。確かに確かに確かに、まあ、この辺のメディア関係も困らないからね、カープレイついてる、はい、まあ、Bluetooth カープレイ、うん、あと僕ちょっとこれ乗った時気づいたんですけど、あのラジオは普通にもちろん使えるので。ああそうなんだ、はい、FM も FM 入ってました。ああ、じゃあ周波数ずらすやつがちゃんと入ってる、はい、テレビとかないですけど普通に音楽聴いたりラジオ聴いたりはできます。まあ、じゃあテレビはその辺は必要だったらモニターつけてもらって、そうですね、はい、チューナーつけてもらって確かにこれ内輪差もちょっと考えなくちゃだよね。いやそうですね、難しい。ホイールベースに関してはファントムよりちょっとだけ短いということで、はい、はい、いやでも最近必要くない、こういうなんかさ個性的なのって。いやと思ってやっぱ動画でこれは出すべきだなって僕は思ってますね、うん、つい最近セマ行かせていただいて、はい、もうチャレンジャーもあの EV のコンセプトが出てたのよ。あ、そう、もうそれがダッジのブースの一番真ん中にターンテーブルでその回ってるのが2024年だっけな、うん、5年だっけに出るそのチャレンジャーの EV のコンセプトがこう回ってて、それが一番こうショーのメインというかブースのメインでこう展示されてて、うん、なるほど。でもそうなってくると個性もそんなにこう今のガソリン車みたいになくなっちゃうと思うんだよね。そうですね、音だったりこのパワーの出方だったりとか、うん、まあ、基本的に音がないからもう EV ってその違うじゃあ車でどんだけ個性って出せるんですかっていうと結構厳しいんじゃないかなっていう、うん、だからもうあと形とか装備とか、はい、だからこの辺の本当に最後の最後の車って後々評価されるんじゃないか。そうですね、でももちろんその日本に的には日本のマーケットって言ったらすごいちっちゃいかもしれないけど、うん、アメ車って意外にこう世界で結構売れてて、ドイツもアメ車文化で、あ、そうなんですか。そう、なんかもうヨーロッパってなんかヨーロッパ車万歳みたいなイメージじゃん、うんうんうん、はい、けど意外にアメ車好きな人がいて、そうドイツ行った時も結構アメ車走ってて、で最終日にその車のその、まあ、ミュージアム的なとこ行ったらちょうどアメ車のイベントやってて、はい、そう、そこでももうなんか日本でも見ないようなレアなアメ車とか結構いたりとか。へー、メーターかっこいいよね。かっこいいです。このなんか水色の針ってあんま見ないですよね。確かに、ただ水色の針の明るさがちょっとバグってんだよね明るすぎる針変わんのかな、明るさ。あ、あ、ちゃんとディマーもついてるんだ、はい、じゃあちょっといきますね、はい、なんだろうな、絶対的な速さで言ったら、うん、多分あの普通のスポーツカーの方が多分速いと思うんだけど、はい、このパワー感と加速が途切れない感じ、うん、そうですね、ずっと伸びていきますよね。ずっと伸びていくね。これどこまで加速していくんだろうと思うよね、はい、ちなみに今はスポーツマニュアルモードです。スポーツでマニュアルモードですこういう感じです、はい、わかります。片手は、こういう感じです。片手はこっち握って、はい、ここでこうやる感じですねしょうがないよね、そこについて。そうなんですよ。そうだよ、ね、なんかのゲームみたいですよね。だフロアだったらまだよかったのかもね。そうですね、フロアは多分こう、そうだよね、パドル倒して、そしてアップダウンだよね。パドルにしてほしかったなだから片手は離せなくなっちゃう、ね、そうね、直線だけだねそうですね、統計じゃ使えないね。これだってうん、どうでも行動じゃ無理ですけど、うん、じゃあ横滑りオフにしてフル加速しながらマニュアルモードだと無理ですよね、まあ、無理だね。でもこうメーターちゃんとサリーンって入ってるのいいですよね、やっぱ。そうだね、ここはやっぱ差別化されてるのが。いやだからもうなおさら鍵がなんでフォードのまんまなのかなってちょっと思っちゃった外にフォードマークとか一切ないのに。そうですね、あのこのハンドルのこれも鍵にもちゃんとこれをつけてほしかった。ああですね、うん、
しかないな、このマニュアル操作。でこういうとこね、今トラックとトラックに挟まれて大丈夫かなって。シフトダウンはやっぱシフト遅いですね。そうね、シフトはだいぶうーんって感じね。はい、ラグいいですね。慣れないんでオートマにします。いやでもスピード出してもやっぱり乗り心地いいよ。うん、いいですよね。うん、ほんとビッグセダン乗ってるみたいな。うん、そんなにロードノイズもひどくないですよね。そうね、それこそインナーライナーなかったりとかいろいろあったじゃないですか。でもそんなに極端に、そうね、めちゃくちゃうるさいかって言って全然そんなことはない。うん、だって22インチで扁平もそれなりですもんね。だマフラーの音ぐらいです、やっぱり。マフラーオンオフできないでしょ。できないです、はい、バルブなしということで。いや意外にって言ったら失礼だな。めちゃくちゃ快適、びっくりした。慣れちゃえばでも乗りやすいっていうか、まあいやだからこれはライフスタイルにすごいこう左右されるんだろうなって思った。うん、じゃあこれが都内のマンション住みの人はもう NG じゃん。そもそも、はい、まあ、もちろんそのどっか外に駐車場借りてできなくないけど、さすがにまともなスペースの1台分のスペースじゃこれ止めらんないし、うん、止められても本当にもうちょっと出かけるのが大変。そう ねこの車格になっちゃうと。だから出かける時も一回下見は必要かなっていう。うん、でも車を動かすっていうことに対しては特にこう癖もなくて乗りやすいですよね。車格っていうか、まあこの車体の大きさだけちょっと気になるですね。そうね。あとはまあ燃費は言わずもがなって感じだけど。あ、燃費ちなみに 2.6、はい、今で 2.6 ですね。ただ資料みたいな、なんかタンク90リッターとかって、タンクはそれぐらい入るはずです。はい、そんなに頻繁にガソリン入れる感じではないんじゃないかなっていう、うん、まあ、ある程度、まあ、排気量も排気量ですし、燃費はやっぱそれなりですね。まあ、いかにも燃費悪そうな音はしてますけどね。そうです、そうです、ね。はい、まあ、多分あと高速とか乗るともっと全然多分伸びるだろうから。そうです、ね、10速だし。でやっぱり、まあ、F150 自体は、まあ、入ってきてるの結構カーセンサーとか見ても何台かあると思うんですけど、まあ、サリーンのやっぱこのコンプリート多分日本探してもほぼほぼ出てこないはずなんで、これ欲しい人はもうすぐお問い合わせいただければ。本当にこれ長期で見たら本当に海外とかからもニーズがある車じゃないかな、うん、そうですね、うん、ブラックレーベルで一番まあ上のチューニングモデルなんで、その辺もやっぱり価値としては高いのかなと思いますね。いやーすごい、いやー今回勉強になりました。勉強になったかどうかではないですけど、久しぶりにいい刺激ですよね、やっぱこういう。あんまり今までこう経験したことないいろいろ感覚だったりものだったりとかジャンルだったんで、もう今回本当に勉強になった。そうですね。いやそして楽しそうだなって。いやいいですね、もう本当に個人的にもすごいお気に入りの一台で。ただやっぱり駐車場だったりとか使い勝手、はい、まあ、少しちょっとユーザーは選ぶのかなっていう、うん、もう正直言うと、うん、動画で紹介したい気持ちはもう前からあったんですけど、うん、市場を乗りたくない運転したくない、ね、ちょっとね、うん、この大きさ運転したくないっていう。そうね、ちょっとアリーナ店か浦和店かその辺で、うん、ちょっとね、都内特にね東京店の前の道ってこう混んでるしさ。そうなんですよ、道幅もそんなに広くないから、はい、やっぱりちょっと都内向きではないのかなっていう、うん、まあでも都内でも結構アメ車のフルサイト乗ってる方いらっしゃいますけどね。いらっしゃいますね、はいはい、まあ、好きな方にはまああんまりそういう部分気にされないところだと思うんですけど、ね、というわけで今回はとんでもカーの、はい、とんでもカーのご紹介した、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ最後になりますけれども、はい、もう最高やばいですよね、はい、全然万人受けしないと思うんですけど、はい、やっぱりこういう個性的な車っていいなって、はい、もう再確認します。いや大事だと思います。ただ皆様心配されてるところといえば、やっぱり今回並行車なんで、はい、まあ、その後後々乗ってってどうなのっていうところだと思います。で、まあ、年式も新しいですし、はい、距離薄なんで、はい、まあ、そんなに心配する必要はないかなと思うんですけども、うん、まあ、もし万が一の場合もご相談いただければ、はい、修理なんかも相談対応ということで、はい、で当然この車種は全部整備して、はい、で整備も終わってるんですよね。今もうある程度そうです、整備も、はい、進んでる状態です。というわけで、まあ、安心して乗っていただけるんじゃないかなと思います、はい、というわけで今回はフォード F150 サリーンスポーツトラックブラックレーベルをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。